シュリンプベージュトナ。みなさんこんにちは、メイクアップアーティストのチェイ日高です。今日の動画はこちら。はい、こちらはですね、ドラッグストアの中でもミドルコスメとかカウンセリングコスメっていう風に言われているコスメたちでございます。まあやっぱりプチプラと比べるとちょい高いじゃん、ミドルコスメだから当たり前なんだけど、でもその中でもやっぱりね、これおすすめだよっていうものを集めてこちらのメイクしてみました。本当にね、この夏おすすめの夏に強いメイクになっておると思います。ベースだったりカラーメイクだったりスキンケア、どれも私が自信を持っておすすめできる商品たちばっかりなので、気になる方はぜひぜひこのままご覧ください。どうぞ。はい、それでは始めていきます。まずはね、スキンケアからやっていこうと思うんだけど、これ使ってるんだけど結構いいよ。もうちょっとねないんだけど、はい、こちら使っていきます。これはね、シナールエクシアホワイトメディカルエッセンスです。ちょっとまず手に出してみると、こんな感じのね、ちょっととろみがあるような黄みがかった乳白色をしてるんだけど、このね、美容液はメイクの前につけたとしても、その後のね、ベースメイクにも馴染みやすいので、ちょっとね最近使ってみてるんだけど、ドラコスにしては結構ねお値段強気なのよそう、強気なのなんだけど、医薬品メーカーの塩野義ヘルスケアの自信作みたいなので期待大だよね。はい、塗ってみるとこんな感じですね。特に色がつくわけでもないしという感じなんだけど、とっても使いやすい美容液です。で、この美容液に何が期待できるかっていうと、ダブル美白成分とダブル抗炎症成分を有効成分としていることなんだよね。ね、前にも動画で言ったけど、私もね最近このシミそばかす、本当にね若い時のツケが回ってきてるからこれ以上ね増やさないための美白を期待して試してみてます。まあね、皆さんもご存知の通り、美白のアイテムっていうのは長いスパンをかけて使ってみないと、まあ何とも言えないんだけど、私がこれだけ使ってみて思ったのは、あ、揺らぎそうかもっていう風に思った時につけてあげるといいかも。そんなにね強い香りはしないんだけど、塗布するとほんのり柑橘系の香りがする感じです。うん、なんかね、メイク前にちょっとスッキリする感じ。テクスチャーもね、本当に少量で肌なじみがいいから、本当にね、使いやすいと思います。下地ね、これちょっと使ってみてるんだけど、プリマビスタのスキンプロテクトベース、皮脂崩れ防止 UV ですね。私はね、フレンチブルーとベージュっていうカラーを使ってみてるんだけど、どっちもいい。あのね、そこまで大差はないかなっていう風に思うんだけど、今日はちょっと透明感を出したいなっていう風に思うので、こっちのフレンチブルーを使っていこうと思います。最近リニューアルをしまして、ここ SPF 値がね最高値になったんですよ。これはさ、やっぱりさ夏嬉しいよね。まず半眼塗布していきます。はい、半眼仕上げてみるとこんな感じです。つけてない方、つけた方、ほんのりトーンアップする感じでいいよね。じゃあせっかくだからちょっとね違い見ていこうか。こちら左側にはベージュつけていってみますね。ベージュはね、ちょっとねオレンジ味がかっているカラーです。なんだろう、全体的な色ムラが気になるよとかっていう方はこのベージュを使ってあげるといいのかなと思います。こっちがベージュ、そしてこちらがフレンチブルー。劇的な違いはないかもしれないけど、やっぱりほんの少しあの透明感の差とかは出るかなという感じだよね。でね、最近プリマビスタにまた舞い戻ってきたんだけど、やっぱり真夏、このムシムシしてこう常に汗が吹き出る感じの東京の暑さには、私ね、なんやかんやプリマビスタがやっぱりいい気がする。なんかね、私そのね特性として、私の特性として皮脂よりも汗の方がかくこと多いんだよね。昔から私汗っかきなの。
メイクが崩れてる時見ると、まあ、皮脂もそうだけど、まあ、水分で崩れてるのもあるのかなっていう風に思ってたので、プリマビスタをねまた使い始めて見てるんだけど、うん、やっぱりプリマビスタ汗に強いなっていうような印象が私はあります。あとね、毛穴ももちろん綺麗にしてくれるし、あの皮脂も吸収してくれるから、うん、とってもおすすめです。そしたらちょっとだけコンシーラー、これね最近購入してめちゃくちゃ気に入ってるの、マキアージュのドラマティックコンシーラーの、私はライトっていうカラーを使っていきます。このチューブタイプのコンシーラーなんだけどさ、本当にね使うとき、なんだろう、何サイズ、これはキュアサイズみたいな本当にちょっとでいいです。で、このちょっとね目の下、私はなんかクマを消すというよりは全体をねブライトアップしたいなと思うので、こんな感じでねスポンジで叩き込んできます。かなりのカバー力あるよね。でね、カバー力があるんだけど全然こう乾燥する感じが私の肌ではみじんもなくて、すごい。あとストレッチというか、このね小じわにね行き渡り能力素晴らしいですね。おすすめはこういうね柔らかいスポンジでつけてあげるといいなと思います。つけてない方をつけた方、じゃあキヌアサイズの半分をね、超優秀だよね。今日はねファンデーションの前にコンシーラーをつけました。っていうのがやっぱりね、夏崩れないためにはファンデーションをね薄く重ねていくことで崩れにくくなるし、こう汚く崩れないので、そう、そういうステップを踏んでおりますよ。じゃあ使うのはこちらです。コフレドールのリフォルムグローリクイド UV、 私はオークル C っていうカラーを使います。 SPF36 の PA3 プラスあるファンデーションです。まあ、最近は結構ねデパコスのファンデーションをね試すことが多かったんだけど、これもね購入してからね好きで使ってるよ。こんな感じでね、ちょっと粘度少なめのタラーっとした美容液みたいな感覚のファンデーションです。でこれをほんとにね薄く薄く叩き込んできます。このファンデーションもさ、すごい肌綺麗に見せてくれるの。はい、半眼つけてみるとこんな感じです。つけてない方をつけた方ね、ツヤ感というか、なんか本当に自然な綺麗な肌じゃない。本当に好き、めちゃくちゃ好き。じゃあもう半眼つけてきます。はい、全眼仕上げるとこんな感じです。そしたらパウダーもねコフレドールで仕上げてきますよ。こちらはコフレドールのルーセントフィニッシュパウダーです。このパウダーもね隠れた名品だと私は思っています。っていうかさ、パウダーといえばカネボウみたいな、強いよねパウダーね、カネボウね、すごい綺麗なパウダー多い気がする。薄く薄く私は全体的に塗布していきます。はい、メイクをして6時間が経ちました。今日はすごい曇っててムシムシしてる、すごい不快な日です。メイクしてから事務作業して、ほんでちょっとお外をブラブラしてきました。どうかな、まあ、マスクはまあちょいちょいついてるかなっていう感じかな、わかるかな。ただこちらですよね問題は。うん、やっぱ綺麗だね。汗かいたから、なんだろう、この汗が滲んでしっとりした感じはあるけど、やっぱり全然崩れてないし、このオーブのリップもすんごい色残ってる、これ。なんか、すんごい色の、前回使った時よりも、これ、色持ちいいような気がする。まあ、特に何も食べてないんだけどね。食べてはいないけど、でも、大概私、色取れちゃってるから、すごいここまで残ってると思わなかった。一部剥げてるけど全然綺麗。でもね、全然不快な崩れとかはないです。さすがプリマビスタ。
そしたらアイブロウいきたいと思います。もうアイブロウといったらやっぱりね、私これだなと思います。はい、マキアージュのアイブロウパウダーです。これもね結構愛用してます。ファンの方多いよね。自分のコレクションの中に手放せないパウダーだよね。あ、今このねブラウンで全体的にねカラーをつけてるんだけど、なんか結構ブラウンに見えるんだけど、ちょっとねなんだろう、赤みがあるような仕上がりになるのがねすごい絶妙で好きです。すごい洗練おしゃれ眉みたいな感じ、こんな感じです。で、ドラッグストアのミドルコスメでおすすめできるアイブロウマスカラって私そんなになくて、あの心からおすすめできるやつ、ミドルコスメって言ったらやっぱりちょっとするからね、その分の差額を出してこれはぜひ使った方がいいよっていう風に思うものがねまだね見つけられていないので、今日はデジャビューのピンクブラウンで仕上げていきます。そう、ミドルコスメもうちょっと眉マスカラ頑張ってほしいんだよね、私作ってほしいな。はい、そしたらアイメイクいこうと思います。アイメイクはねこちらエスプリークのメロンフィーリングアイズの BR372 番、こちらのオレンジブラウンを使っていこうと思います。アイシャドウといえばなんかねエスプリークって私の中であって、いや実際いいんですよ。じゃあまずこの薄めのねオレンジブラウン、なんだろうこのカラーをアイホール全体につけてきます。本当にねあの発色たるやすごい。そしたらこのブラウンを今入れたちょっと下に重ねていきます。私もう一つピンクも持ってるんだけど、なんだろうな、やりすぎないおしゃれ感、本当にオフィスでもいろんなシーンで若干の色のニュアンスの違いで楽しめるっていう、迷ったらこれっていう感じなんだよね。でこのオレンジブラウンも、まあ、若干コッパーっていう感じがあるんだけど、コッパーっていうカラーも実は結構トリッキーなカラーで、あまり10円玉みたいなカラーしてるとなんかオフィスには向かなかったりする時あるじゃない、うん、そういう意味ではね本当に絶妙な発色なんだよね。はい、2色塗るとこんな感じ、綺麗じゃない。そしたらあのこの締め色で締めたいところを締めてきます。もちろんねプチプラでもさこういうカラーあるんだけど、やっぱりね発色とこの上品さはエスプリークやっぱいいなって戻ってくるたびにね思うんだよね。そしたらアイライナー引いていきます。アイライナーね今日使う中で唯一カウンセリングコスメのミドルコスメではないんだけど、私の中で値段的にはまあそのアイライナーとしてはするよなっていう風に思う、その値段で見ると自分的にはねミドルコスメだなっていう風に思っている、ウズのアイオープニングライナーのグレーとライトブラウン、この2色使っていきます。まずはライトブラウンで目頭からねがっつり引いていきます。このライトブラウンはこのアイシャドウの色と同化してるかと思いきや、ちゃんとねポップしてくれてるのがすごくいいところです。アイシャドウと同じ雰囲気のカラーのアイライナーを使うっておしゃれだよね。そしたらこのねライトブラウンの終わったあたり、ここら辺からグレーでつないでいって、尻尾を作ってきます。このねグレーもあのアイシャドウに沈んじゃうことがなくて、ちゃんとねいい仕事してくれるんだよね。ね、いろんなアイライナーあるし他のアイライナーも好きなんだけど、ウズもね空張りとかがやっぱり神がかってるね、本当に好きです。アイライナーが乾いている間にチークいこうと思います。チークもうねこれはね譲れないです。はい、マキアージュのドラマティックムードベールの RD100 番、もうねドラッグストアでチークどれ好きですかって言われたらもうほんとこれよ、本当にね これは天才的なカラーだと思っております。じゃあまあくるっとして全体的にふわっとつけていきます。
なんといってもこのチークは本当にね失敗知らず、粉質も肌とのこの交わり方も本当に綺麗なチークです。ね、綺麗だよね。ほんのりしたツヤ感もねめちゃくちゃ綺麗。マスカラでミドルコスメといったら私ダントツこれですね。資生堂プリオールのビリフトマスカラブラックでございます。こんな感じのコームタイプになってるんだけど、ちゃんと一つ一つのまつげを捉えてしっかりねカールアップしてくれるし、この根元の部分がぐっと黒い感じになるからちょっとねフレーム感が出るじゃない。目元に自然にねこうもっと精気が宿るというか、ぐっとね目力がつくのがすごくね気に入っているポイントです。夏のこれからの湿気の季節には本当におすすめです。最後リップです。リップこちらオーブのタイムレスカラーリップ09番のシュリンプベージュ、こちら使っていこうと思います。シュリンプベージュとなっていう私思ったんだけどエビベージュみたいな、エビだよね。つけてきます。ちょっとね下地に若干の白みがあるような感じのオレンジベージュっていう感じなんだけど、全然こう口元だけ悪浮きしてる感じはないじゃない。なのですごくね可愛いなと思うし、夏にぴったりかなと思って、はい、仕上がりはこんな感じです。はい、いかがでしたでしょうか。なんか気になるアイテムあったかな。やっぱりミドルコスメってプチプラコスメよりはね当たり前なんだけど若干するじゃない。だから買うときちょっとねためらったりとかするんだけど、やっぱりね使ってみるとあ納得っていう風に思うものが多かったりするので、私みたいにね思ってる方はぜひぜひ参考にねしていただけたらなっていう風に思います。あと今日紹介したねこのシナルエクシアホワイトメディカルエッセンスなんだけど、この子も結構値段張るんだよね。なんだけどこのねこのパフォーマンスだったら本当にねおすすめできるかなっていう風に思うので、気になった方はぜひぜひ下にねリンクを貼っておくので見に行ってみてください。今日も最後までご覧いただいてありがとうございます。今日の動画も何か皆さんのお買い物の参考になったら嬉しいです。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。